森の近くの中古一軒家を買った夫婦。住み始めてすぐ、ワン、ワンと犬の鳴き声が聞こえ始めた。でも、どこを探しても犬なんていない。翌日も、またその次の日も、風の音がそう聞こえるだけだろと気にしないことにした。そんな日々が1年ほど続いた。ある日、リビングのリフォーム中に、古い絨毯の下から地下への階段が現れた。降りていくと、そこには鎖につながれ、尻尾を振る一匹の犬がいた。